放送席。それではヒーローインタビューです。まず同点タイムリーヒットを5回に打ちました岡島選手です。ナイスバッティングでした。ありがとうございます。先制された直後のチャンスでした。どんな意識で打席に入ったんですか？本当に回ってきたチャンスだったんで、積極的に行こうと思ったのがいい結果につながりました。はい。一軍に復帰して2日続けてのヒーローインタビューです。どうですか？本当ね、たまたまですね。はい。昨日の活躍も見事でしたし、自身の調子の良さというのはどういうふうに感じていらっしゃいますか？そうですね、今いい感じでバッティングできていると思うんで、引き続き自分のバッティングできるように頑張りたいと思います。昨日いい勝ち方で連敗を止めて、今日はエース対決でした。大事な試合だったんじゃないでしょうか？そうですね、ノリもしっかり投げてくれたし、今日絶対勝ちたかったんで、明日明後日も勝てるように頑張りたいと思います。岡島さん自身一軍に合流してチームの中ではどんな役割を果たそうと思っていますか？そうですね、とにかくチームが、下向かないように常に明るく前向いて頑張りたいと思います。ありがとうございました。おめでとうございました。ありがとうございました。続きまして今シーズン5勝目を挙げました則本投手です。ナイスピッチングでした。ありがとうございます。序盤からフォークボールもどんどん使って攻めていったように見えました。どんな意識で試合に入ったんでしょうか？初回から飛ばして、いけるところまで投げようと思って全力で投げました。ご自身の投球の中ではどんなところに今日は手応えがありましたか？そうですね、フォークが良かったんで、フォークを決め球に、することができたんで、いいアウトの取り方ができたかなと思います。ホームでの勝利は7月3日以来となりました。いかがですか、ホームでの勝利は？そうですね、良かったです。はい。ホームのファンの前での投球、そこで勝てたというのはいかがでしょうか？そうですね、本当に、前回登板、久しぶりに勝って、ホームに帰ってきたんで、今日は何としても勝ちたかったんで、勝ててよかったです。先週に続いて自身2連勝となりました。ご自身の手応えはいかがでしょうか？やってきていることは間違いじゃないと思うんで、このまま自分を信じて、自分らしい投球をしたいと思いますし、僕が投げる試合ね、少しでも多く勝てるように、自分の仕事を、全うしたいなと思います。そして選手会長則本選手に伺いますが、今日で60試合目、シーズンが半分となりました。ここまでの手応え、それからこれからに向けてはいかがでしょうか？やっぱりね、シーズン、長いんでいい時もあれば、良くない時もありますけど、そこをね、選手、監督、コーチ、浦和さん、そしてファンの皆さんと一緒に乗り越えて、120試合戦い抜いた後に、優勝できているように頑張りたいと思います。ありがとうございました。おめでとうございました。そしてヒーローのお二人には楽天ポイント10万ポイントが贈られます。おめでとうございます。